小学生のけん玉日本一を決める大会の北海道予選が開かれました。今日札幌で開かれた北海道大会には道内の小学生44人が参加しました。競技は男女別で10種類の技の成功率を競います。上位8人による決勝トーナメントでは子どもたちが次々と自慢の技を決めていました。どんなところが楽しい？いろんな技がある。いろんな技とか。優勝した男女2人は8月に東京で開かれる全国大会に出場します。